ステージゲート VR シアターディファイルドに出演します町岡です。町岡充です。はい、いやー、このディファイルドが会ってくれてよかった。本当にこの劇場に来れるっていうことだけでなんかもう嬉しくてしょうがないですよね。本当にいろんな公演が、まあ僕もそうですけどもね、コロナの前に一生懸命企画してみんなが動いて作り上げようとしてたいろんな作品たちがどんどんね、こうできなくなっていく中、もう未来を諦めてしまいそうになる中、このディファイルドをやろうと決意した、制作チームに本当に拍手を送りたいですし、でそれにこう賛同した、現場のスタッフの皆さんであったりとか出演者の皆さんであったりとかで、さらにそうやってやるんだったらそれを見届けようじゃないかと。今日も、会場には50人ほどのお客さんが、来てくださって、そして、この配信の VR を、見てくださる方もたくさんいるということなので、本当になんかこうみんなで、負けずにこの、演劇という、文化をですね、前に未来につなげていこう、前に押し出していこうということがなんかこうこの作品にもすごく溢れてる、感じがして、とにかくすごく、この作品を、僕がここの作品に参加できることが本当に嬉しいです。はい、で、作品自体、このディファイルドという作品は、ご存知の方も多いかもしれませんけれども、もう一つのお芝居としてリーディングではなくて、ちゃんとしたちゃんとしたというか、リーディングもちゃんとしてるんですけど、お芝居として、以前にやられてたやつなんですね。で、それを今回リーディングという形でやれるんじゃないかというお話をいただいて、お声掛けいただいたんですけども、はい、僕は加藤和樹君と、ご一緒させていただくんですけども、加藤和樹君とは本当に何でしょう、僕はご縁が あるとずっと思いながら、なかなか、実際には会う機会がなくて、それで、ようやくここでお会いできてご一緒できるということだったので本当に嬉しく、はい、なぜそこまで縁があるかっていうとですね、以前日本で初めて、グランドミュージカルとしてタイタニックが上演された時に、僕が、そのトーマス・アンドリュースという、設計士の、主役の設計士の役をやって、それは最愛まであったんですけど、それが終わってまた、本国からカムバックで帰ってきて、僕たちのカンパニーではなく、違うカンパニーでまた新たなタイタニックを作るっていう話を聞いてたんですけど、その主役でトーマス・アンドリュース、僕がやった役を加藤和樹君がやってらっしゃって、で僕はもう本当にもうそれも初演再演もいけないままに、なかなかお会いできないな、お会いしたいなと思ってたんですけど、ここでディファイルドでようやく共演が実現しました。役はですね、交渉人ということなんですけども、僕はどちらかというと交渉人に向いてると思います。はい、説得するのうまいと思います。ちょっと説得されかけてるでしょうか。絶対配信見てくださいね。ありがとうございました。町岡でした。